ダメだよ、まだライザー掴んでないじゃん。25っていうことは3.6度がいい。ストンと10時3分過ぎです。風は強め。ここで下がるのはどうする？第3テッド、ギリギリかな。第3テッド、やばい、やばいよ、やばいよ。第3テッドやばいよ。アクセル1段目にしました。みんなハラハラしてる。あんまりビクビクしない、ビクビクしない。貼り付け状態だね。そうだね、貼り付け状態だね。遠くに大島が霞んで、あ、飛行機が来た。
とっとっと。3本目3本目15時ちょうどテイクオフです。だいぶ安定してるね。ごめんごめん強く吹いてくれよ。またここかよ。今かな。今入ってる。ふにゃーっとしてるよ。そう子供たちから言われるんだよ。うちの中で一番騙されやすいのあんただからね。行きます。